意識が戻ったわね。ここがどこかわかる？質問に答えて。1980分かってる。そう、ちょっと薬を飲み忘れただけ。大丈夫かい？網口柊、なぜか彼に対して奇妙な感情が湧く。まるで恋愛のような。関ヶ原 A 君は一つ年下の幼馴染だ。なぜ彼を犯人だと思っていたんだろう。まだ寝ていた方がいい。心配無用よ。どこへ行く気だ？ついてこないで。そういうわけにはいかない。そう言わないでくれ。これでも君の力になれるつもりなんだ。どうかしらね。君の把握している情報を教えてくれないか。より協力するために。何をじっと見て、ひどい姿って思ったんでしょう。確かにその傷だらけの細腕からあの荒々しい騎兵の戦いぶりは想像できないな。見たの？前の戦闘の現場でね。森村先生を手伝っていた。それでは。薬師寺さん、ちょっといいかしら。どうにもできないのね。何の話？あなたの問題。頭がスキスキする。少しは楽になるはず。ちょっと、コート先輩よ。泉くん、本当だ。無事だったのね。やっぱりかっこいいよね。よかった。聞いた？生徒会役員選挙。またですか、先輩。会長候補でしょ。からかわないでくださいよ。すごい。頭良くて良いね。僕はクラベ、クラベ十郎です。憧れだよね。コート先輩。すまないな、クラベ。いいから言ってくれ。クラベ、彼は泉くんよ。どういうことなの？ゴーとレンヤなら何か知っているのでは。クラベ十郎、どうなってるの？人違いだよ。嘘だ。彼を見間違えたりしない？知らない方がいいこともある。教えなさい。泉十郎はもういない。今の彼はクラベ十郎。戦闘で頭をやられて別人格になったんだ。回復は絶望的だ。これで少しは楽になる。あの泉くんが私と同じ症状に。
分前にそのビルに入っていくのをドローンのカメラが捉えてる。見つけられない。涼子さんだね。あなたは。僕は泉十郎。力を貸してほしい。あのロボットで世界を救うんだ。意識が戻ったわね。ここがどこかわかる？大丈夫かい？どこへ行く気だ？ついてこないで。そういうわけにはいかない。キサラギさん、ちょっといいかしら。コート先輩、何かご用ですか？それで好みの女性のタイプってありますね。私に逃げろと言った。いや、その休日はゴートが気を取られてる。なさってるんです。今のうちにそっといて。なんというか。先輩は甘いものって好きですか？困ったな。部員の募集が掲示されている。私には関わりのないことだ。薬飲んだのに。先輩、大丈夫ですか？おかしい。ついさっき飲んだばかりなのに。おかしい。ついさっき飲んだ。網口。聞きたいことがあったけど、それどころじゃないな。本当に具合悪そうだ。顔も赤い。熱でもあるんじゃないですか？放っておいて。おかしい。ついさっき飲んだ。東雲先輩？何なの、この奇妙な感情は。東雲先輩？何なの、この奇妙な感情は。分かった、この子似てるんだわ。目元とか雰囲気とか。伊田先生、あの泉くんが私と同じ症状に。14番は私の騎兵だ。逃げる。なぜ逃げないといけないの？関ヶ原 A 君は一つ年下の幼馴染だ。
なぜ彼を犯人だと思っていたんだ。 B 組に冬坂と木更木、 C 組は薬師寺、女子の適合者は全員1年生だ。転移の時間座標は40年単位で固定されている。自由自在の時間。おかしい、ついさっき飲んだ。関ヶ原 A が426じゃないなら、事件を起こした犯人は一体。思い出した、いや、私がこの時代に飛ばされてきた時、君はいい。は。東雲涼子、10代女性、戸籍に照合なし、指紋登録もなし。君の調書にはこう書かれてる。虚言多く、妄想癖の疑いあり、精神鑑定が必要。私を精神異常で片付けたいのね。乗ってきた騎兵は、あれはどう説明する気？現在調査中だ。あんなでかいものを誰にも見られず、街中にどうやって運んだのか。ありゃなんだね。怪獣と戦うために作られた兵器よ。2100年に現れる怪獣とやらかね。調書にある。2104年。何？最初に現れたのは2104年よ。それじゃあ、その2104年から君は何をしに来たんだね。私は2064年から来たの。もう何度も話したじゃない。理由なんか知らないわ。目覚めたらここに飛ばされてたのよ。君の話は突飛すぎる。失礼。この件に関する調査は即時中止するように。君は誰だね。伊田先生。情報特務機構顧問の伊田哲也です。調書は全て破棄、この証人は引き渡していただく。さあ、こっち。伊田先生、無事だったのね。よかった。迎えが遅くなってすまなかったね。情報特務、本当だったのか。民間委託の諜報機関ができたってのは。だが権限はあるのかね。これが防衛庁長官の指示書です。ご確認を。国防に関する機密です。警察内部にも秘密にするように。我々は公安の内定監査も仕事です。もう大丈夫だ、行こう。はい先生。大丈夫？保健の先生来るまで寝てた方がいい。ありがとう。保健室開けっぱなしだし、先生もすぐに戻ってくるよ。私は伊田先生に助けられた。本当に先生が生きている。網口柊、なぜ彼を見てたら急に思い出したの。この苛立つような不安な気持ち、なんだろう。大切な何かを忘れている気がする。
意識が戻ったわね。ここがどこかわかる？大丈夫かい？どこへ行く気だ？ついてこないで。そういうわけにはいかない。キサラギさん、ちょっといいかしら？コート先輩、何かご用ですか？それで先輩は甘いものって困った。あなた、私に逃げろと言った。女性のタイプってあります？ゴートが気を取られてる。今のうちにそっと言って。休日は何をなさってるんです？なんというか。先輩は薬飲んだのに。先輩、大丈夫ですか？あなたは。ひどいな先輩。俺ですよ、網口。網口、覚えがないわね。放っておいて。先輩、知らない人なのに、なんだろう、懐かしいような。保健室に行った方がいいよ。結構よ、薬さえ飲めば。それ見なさい。ああ。空いてる。販売が終わったのね。頭がスキスキする。そういえば今日はまだ何も口にしていない。薬以外は。もうダメ、頭が。空になった。今のが最後の。症状が悪化する前に保健室に予備の薬を置いているはず。痛い。キサラギさん、なんでまた関ヶ原追いかけてんのよ。あなたは知らないでしょうが、騎兵を治すのに捕まえなきゃいけない。あいつが426だって言うんでしょ。知ってるの？あんたが言ったのよ。覚えがないわ。あんた、森村に何されてるの？廃墟で一緒だったのも。お、廃墟。すっかり忘れてるじゃない。廃墟で一緒だったのも。はい、すっかり忘れて。ちょっとどこ行くのよ。開いてる。森村がいなくて助かった。薬はどこだろう。女子生徒が寝ている。この子見覚えがあるな。薬は空だ。早く入手しないと。冬坂伊織、適合者の一人ね。枕の下に何かある。アンプルだ。この子に投与された薬か。
アンプルのラベルに NM0206 ナノマシンを注射されたのか。森村は何を考えているの。冬坂伊織になぜナノマシンを。投薬記録書類を確認しよう。冬坂伊織ナノマシン定着記憶移植。記憶の移植？まさか東雲涼子。記憶剥離第三段階泉十郎同様人格形成処置。あら、ゴート君はどうしたの？勝手に見たの？悪い子ね。これはどういうこと？私たちに必要な措置。どう？犯人は見つかった？何を。想定よりひどい状態ね。薬を飲みなさい。答えて。冬坂伊織に何をしてるの。私の。時間切れかしら。東雲さん、どう？思い出せる？どのくらい覚えてる？でしょうね。あなたはもうすぐ。意識が戻ったわね。ここがどこかわかる。そうだ、森村はナノマシンで人格を改造している。私も冬坂伊織も別。森村の言うことを信じるな。2064年の戦闘から行方不明よ。覚えてない？質問に答えて。1980。分かってる。大丈夫。そうちょっと薬を飲み忘れただけ。頭痛がひどくなったら飲みなさい。少し強い薬だから副作用で一時的な記憶の混乱があるわ。安心して、すぐに戻るから。頭がズキズキする。時間移動はまだ無理よ。それも分かってる。治ったら教えて。もうダメ、頭が。大丈夫かい？こんな状態じゃと早く薬を。
意識が戻ったわね。ここがどこかわかる。伊田先生は2064年の事件で亡くなったんじゃない。ここに来た時に私を助けに来た。なぜそんな大事なことを忘れるなんて。関ヶ原 A が426じゃないなら、事件を起こした犯人は一体。転移の時間座標は40年単位で固定されている。自由自在の時間旅行ではない。 B 組に冬坂と如月、 C 組は薬師寺。女子の適合者は全員1年生だ。関ヶ原 A 君は一つ年下の幼なじみだ。なぜ彼を犯人だと思っていたんだろう。逃げる？なぜ逃げないといけないの。14番は私の騎兵だ。あの泉くんが私と同じ症状に。そうだ、森村はナノマシンで人格を改造している。私も冬坂よりも森村の言うことを信じるな。ついてこないで。そういうわけにはいかない。薬師寺さん、ちょっといいかしら。どうにもできないのね。何の話？あなたの問題。ちょっと、ゴート先輩よ。泉君、やっぱりかっこいいよね。またですか？聞いた？からかわないでくださいよ。僕はクラベ、クラベ重郎です。すごい。ゴート先輩、すまないな、クラベ。いいから言ってくれ。如月さん、ちょっといいかしら。ゴート先輩、何かご用ですか。それで先輩は困ったな。頭が好みの女性のタイプ。いや、その如月さん、何をなさってるんです。なんこれで少しは楽になるはず。先輩は甘いものって好きですか。困ったな。好みの女性のタイプってあります。あなた、その私に逃げろと言った。何をなさってるんです。ゴートが気を取られてる。先輩は今のうちにそっといて。甘いものって好きですか。困ったな。好みの女性のタイプ。いや、その休日なんと言った。
飲んだのに。先輩、大丈夫ですか？おかしい。ついさっき飲んだばかりなのに。あなたは？ひどいな先輩。俺ですよ、網口。網口、覚えがないわね。放っておいて。先輩、知らない人なのに、なんだろう、懐かしいような。保健室に行った方がいいよ。結構よ、薬さえ飲めばこんな絶。それ見なさい。前に保健室に予備の薬を置いているはず。B 組に冬坂と如月、 C 組は薬師寺、女子の適合者は全員1年生だ。B 組に冬坂、 C 組は薬師寺、女子の適合者は。あの子は東雲、何やってんだ。黒服がお前を探してるぞ。私を？あなた誰？何を言ってるの？お互い特務機構の潜入要員だろ。また忘れちまったのか。潜入要員？メガネに弱み握られてスパイをやらされてたろ。メガネ？特務機構の井田哲也だ。井田先生がなんで？本当に覚えてないのか？理科室に転移して戻ってきた時のその話。セクター4、あなたが最初に設置した理科室のゲート。網口がいない。あそこに置き去りだ。本心を聞かせて、井田先生。私は利用されているだけ。利用されるのは構わない、あなたが望むなら。でも先生の気持ちが他の子にあるのは許せない。先生はあの子とやり直すために私たちを見捨てる。東雲くん、落ち着きたまえ。勘違いだ。研究室の映像を見てずっと苦しんでた。君は混乱している。薬を飲んで冷静になるんだ。決めたの。今日で決別する。スタンモード解除。待て東雲くん。さよなら先生。
い出したのか。まさかそんな。あの後お前が走り去って、メガネは倒れたまま動かないし、仕方なく黒服に連絡を取った。先生は無事なの？知るか。あれ以来メガネからの連絡はない。そんな私が先生を撃つなんて。あれで無事だとはとても思えない。死んでるかもな。なんでそこまでしちまったんだ。映像を。何を見た？やめて、もう思い出したくない。これ以上やめて。時間がない、急がないと。今日も調べられるだけ調べよう。どこまで見たっけ。伊田先生の研究にアクセス。記録3214。AI の研究ばかり。データがなくなった。おかしい。記録はここまで。残っている最新の記録が3年前。誰かに消去されたんだわ。扉はロックしたのに。監視カメラに何か残ってないかな。前回来た時からの監視映像。リムラとゴーとレンヤが何度か来てる。通路を開けたのは彼らか。そうか、監視映像を遡れば記録を消したのが誰かわかるかも。油断があった。すぐにもう一体用意するよ。私より他の人たちの体を作ってあげて。残念だが彼らにはもう体は必要ないんだ。騎兵？知ってたのか。適合者によりセイルだと変番を騙すために、体のない仲間を騎兵に組み込むんでしょ。ああ、どれくらい円盤を騙せるかはわからないがな。私も騎兵に組み込んで。バカを言うな。バレたら異物として排除されるんだぞ。一か八かだ。三浦も肘山もいいんだ。あいつらはそういう時代の人間だしな。伊田君、私を見て。もう今は如月富じゃない。この世界の如月富に君を移せば元に戻れる。
研究も進んでる。君は復活できるんだ。ダメ、絶対にダメよ。恐ろしくないのは、彼女は私なのよ。誰かを犠牲にして成り代わるなんて、そんなことをしたら私、イザク。トミ、いいの、疲弊に組み込んで。考えてみるよ。調整のために一旦電源を落とす。どうしてだ。俺が助けたいのは君だけだ。他の誰が死のうか関係ない。君がいなきゃ意味がないんだ。あいつの言う通りだ。最初から黙って処置してしまえばよかったんだ。元の意識データは円盤に残ってる。いや、いっそもう一度最初からやり直すんだ。もう一度あの日から始めて、彼女のデータを新しい如月富に移せばいい。知る必要なんてないんだ。リセットすればその方がきっと。